はい、どうも皆さんこんにちは、きなです。今回はですね、今日の動画でですね、日本レジェンズの公式ツイッターさんからね、情報があって見ていったんですけども、一つがですね、こちら、スパーキングキャラクターのユニークフラグメント登場。これが、無邪気のブーだったってことで、一本前の動画で投稿しました。で、朝の方ではですね、こちら、スーパーサイジン2の悟空がですね、全開覚醒の、まあ、一部詳細性能が出ていたということで、まあ、見ていきましたけども、実はですね、今回、レジェンズの公式ツイッターからお知らせされていること、もう一つあります。しかも、かなりでかいことなんでね、今回は知らない方も多いと思うんで、紹介をしていこうかなと思います。今日はもう完全にレジェンズの、ツイッターデーになってますかね。はい。見ていきましょう。はい、こちらですね。皆さん多分、見てないかなと思うんですけど、4月のロードマップが更新されております。魔人ブー無邪気のユニークフラグメント。そして、ウルトラスーパーベジット復刻。来ました。はい。こちらですね。ベジット復刻がね、実は確定。復刻確定ね、していたということで、いや、これね、朗報ですね。本当に知らなかった人多いんじゃないかなと思いますね。はい。この前のゆるレジェの方でも発表されてなかったと思いますし、ツイッターでね、なんか予告公開みたいなのもなかったんで、ま、地味にね、公開されてるこちらの情報でございます。さあ、で、ロードマップの方を実際に見ていきましょう。中旬の方にですね、こちら、ウルトラスーパーベジットの復刻ですね。乗っけられております。ニューってついてますね。で、これなんですけど、多分ね、明日から復刻来るんじゃないかなっていう風に思ってます。この前のウルトラゴジータブルーのね、復刻が水曜日開始やったんで、まあ今度も、ウルトラベジットも水曜から始まるかなっていう予想ですね。で、ついにですね、中旬のイベントが全て発表されまして、下旬に関しては、レジェンズバトルロイヤルがね、またまた、出てくるみたいなんで、まあどういうルールかっていうのは分かってないですが、またここでね、無料衣装ももらえるということで、いや、めちゃくちゃ、はい、いよいよね、この魔人ブー編の、スペシャルもですね、まあ佳境に迫ってきたということで、そのね、まあ切り替わりの仕切りとして、こちらのね、ウルトラベジットが復刻するみたいなんで、いや、皆さん、ベジットね、今、むちゃくちゃレートでも強いですし、ピックアップもらってね。で、大人気のキャラクターなんで、いや、マジで、引きたい方、一緒準備しておきましょう。さあ、そんなわけでですね、今回もこちらの、ベジットくんをね、復刻記念ということで、僕のね、もう超バリバリのガチパで使ってる、合体戦士パーティーをね、使ってレーティングマッチで、まあ、レート追い上げレート上げしていこうかなと思います。はい、お願いします。相手、ゴチゴチのこれ、すごい損パーティーだな。かっこいいな。お願いします。対戦よろしくお願いします。ベジット初手でいって、本当にね、今の PVP、僕ね、ウルトラベジットかなり信用度高いですし、めちゃくちゃ使ってて楽しいんで、ほんまにおすすめです。おい、座ってくるか。あ、カウンター待って、最悪帰り道射撃打ったつもりだったんだが、ガッツシ受けていくしかねえか、これ。おお、びっくりした。これ反転貯められますね。受けるか。こんな感じでもうゴリゴリのガチガチでね、使えるんでね、めっちゃおすすめ。はい。反転してくる。止めて射撃。即。うわー、髪切り一つか。オッケーオッケー。そういうことしてくる系。あーいか危ない、うわー、なんだそれはい、まあいいでしょう。また絶みたいな声出たわ。ナルト知らん人からしたら何言っとんねんこいつって感じですが、さあ、相手てかあれか、極ベジ2体編成か。ちょ、どこから打撃持ってきたんですか。射撃、ちょ、打撃何枚持ってるの。カウンタープリーズ。オッケー、とりあえず消化しとくか。さあ、あんまり美味しい展開じゃないです。で、怪物必殺とかしてくるんで、そこは注意で、今特殊使いました。あぶね、ここら辺。いや、全部合ううーん、まあ、受けましょう。マジか。まあ、いいけど。これ、超絶カメハメハがマジで嫌なんですけど、どうされるんだ、僕。まだ止まらないでしょ。うん。勝った、いいね。で、泥足ないんで、ここは突っ張って OK。また一確認遅れた。ちょ止めて、いや、よくない、ほんまに。特殊打ったよ。だけ振っていいや。危なっ！これ、雷打ってくる？あー、やっぱそんな気がした。OK、攪拌ですね。
危ない危ない。ちょ、まだ龍拳出さないでほしい。お願いお願い、もう一発もう一発。ああ、救ってくれか。やられた。開発。いや、ここ下手に跳ねんのよくない。牛にして、いやー待てよ、慎重にいけ。危ねえ、もうあーでも硬い、さすが超耐久合体、勝ったマジで。なんだそのブーストは。はい、一応龍拳のメインとか嫌だから。いや、ぐるぐる行こう、ぐるぐる。あ、撃ってくるんかい。危ない、特殊撃ってくる。危ねえ、ちょ怖い。撃って82、特殊撃ってたよ、詰めて OK。 よーし来た、よしよしよし。さあベジットの火力見せましょうか。ここで、いや別に裏下げる必要もないけど、またすか。はい、交代金最強。いやマジで使いやすいわ。ナイスナイスナイス。さあ1体落としました。こっから詰めよう。中距離タックル飛んでくる。感じでライキャン止めて、開発ライかぶそう。めっちゃ跳ねんな。なんでしょ、駅。何それそんな目の前で顔近づけられても。いや、かぶしたいな。ってこんか。 OK、 これ、攪拌で持っちゃいましょう。 OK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 。 さあこんな感じでじりじり詰めて、ベジット大活躍してるからね。敵2体落としてます。さあ行け。いやマジで安定感が半端じゃないな。相手のコンボ、まあ、かなりもらってもね、勝機があるんで、マジででかいな。 OK、 バニー回復して、まあ止めとくか。まあでもバニー使わしたいな。カミテ射撃 OK。 ここでメイン切らしたい。これ必殺っていいや。これワンチャンさ、究極破棄できてるんじゃない。カード2枚破棄です、即でけー。はい、ということで、まあ勝ちですね。ありがとうございました。お願いします。相手は古き良き劇場版パーティーですね。まあゴジータショットでいきましょうか。これ刺さりいいんでね。はい、いやウルトラベジットくんですけどね、本当にまあティアありきの力にはなってるけど、まあ最前線で戦えるんでね、もうキャラ好きで全然引いていいキャラクターだと思ってます。ただ周年のね、まあラストにウルトラベジットブルーが出るって言われてるんで、まあそれをね、うまいこと調整していくべきだなと。おー待って、ごめんなさい、遠距離になっちゃったわ。フリック入ってなかった、ごめんなさい。こっち出しといて。勝った、マジかたいな。はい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 、この耐久ですよ、この耐久やば。はい、相手ユニゲない。ああ、まあしゃあない、かぶそう。回復しまくりまして、待って待って、なんかさっきからフリック、なんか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 熱。回避読みを入れて OK。 さあ強えぞ、いけえぞ。まあ消化しとこうか。151、あー弾消化したいし、必殺打ちまして、今どっちもカバチェン使ってない状態かな。即行きましょう。いやまあ見られるか、さすがに。まあでもここ全然圧もらってもね、ユニゲがあるんで。はい、展開 OK。 はい、ぶっ壊れ。ゴシブルルベジーサイクルがやばすぎる。強本でバケモンかて。間髪直射、いやマジか。そこ唾液突破ね、受けましょうと。それはさあ、でもあれか、属性リムコちょっと甘かったか。振り向こう消えてなかったわ。あ、でもなんか呼んでくれそう。ありがとうありがとう、ごめんなすて。パーツいって、まあ、でも前期のレートシーズンマジでもう読まれまくったから許してください。強っ、火力やばっ。これさ、これやってさ、ハイブチ壊れ、ブンチ壊れ、
強すぎた。落とせるかな。あ、落とせるわ。単発で。はい、最強。ごめんなさい、呼んじゃったけど。危ない。回避回避。オッケー。よっか、アムコ積んで。まあ、泥速2段階だから。あー、マジで？はい、ということで。これ、よくさせるライジングでいけば。待って、なんか持ってかれたんやけど。ちょ、ちょ、しかも、あ、ちょ、ちょ、ちょ。まあ、いいけど。読ませてもらってるから。オッケー、湯逃げ展開して。さっき唾液突っ走ってたんで。回避入れるか。さっき唾液で突っ張ってたよな。変えてきてますね。唾液って。まあ、よくさせるライジングでいいんで、正直。髪って究極でいいや。しないんかーい。あざきしてるから、もう!350 万耐えます。で、バニ使ったんやっけ忘れた。いや、使ってないか。いや、もう何でもいいや。あぶね!いけ。また巻き裂いてるけど、いけるでしょ。はい。うおー何これ。シャッター下ろしてる時のゴジータ閉店ガラガラ。はい、ということで、今回ですね、ウルトラベジットが復刻するみたいなんで、気になんで使っていきました。お疲れ様でした。